はい、皆様こんにちは。テトと申します。よろしくお願いします。今回もマインクラフトの動画をアップしていきたいと思います。あ、間違えた。で、今回の、目的は、砂漠もしくは、ジャングルを、探しに行きたいと思います。どっちに行こうかな。どっちがいいかな。どっちにしよっかな。じゃあ、お日様が沈む方向に行きますか。お日様が沈む方向、西ですね。じゃ、西にどんどん進んでいきたいと思います。近くにあるといいんだけどな。これはただの森かな。あれ、え、森だよね。たまたま、たま、あ、たまたまか。ああ、びっくりした。ダークオークとかあんのかと思っちゃった。あ、松か。松の木だね、周りはね。松の木、あっちも平原ですね。西に進みます。あんまり横にそれずに西に。あ、ウサギさんがいました。西に。見つかるかな、これ。羊はもういいんだよ。あれ、登れない。この辺ジャングルじゃねえの？これ。これダークオークじゃない？これ。あ、ダークオーク、あー、ダークオークに行けた。やった。ちょっとろとろ。え、ダーク？すげえ近くにダークオークあったね、これ。とろう。確か苗木は見つけたんだよね、この間。あー、こんな近くにあったんだ。なんかショックだな。前頑張って走ったのに なんかショックだな。キノコもあるね。ういっち、ういっち、ちょっといっち、ダメ、投げないで。よし。ダークオークあるとこだ。これなんだ、密林とか言うのかな、多分。赤いキノコだ。あれ、やばいやばい。あー、雨降ってきた。しかも、土砂降りじゃん、いきなり。普通、小雨から始まったりしないんですよ。超土砂降りの雨。雨の音うるさいんで、ちょっとサウンド。天候ってなんだ？天候オフでいいんじゃね？そしたら雨とならないでしょ。あ、オフじゃダメか。雨っぽくないもんな。50%ってどんぐらい？50%でこんな音鳴るの？これぐらいで。ジャングルか砂漠を見つけに行くよーっと。
わ、今クモの音した。蒸気、蒸気、ナイス蒸気。蒸気とかやめて、あ、そっか、暗いから特にここ湧くんだ。やめて、痛い痛い。痛い、痛い痛いじゃねえ、これ腹減りだ。あるあるですね。うわ、真っ暗。さーてさーて、このバイオも広くない？まずダークオークがあるよ、これ辻さん。見つかんない。っていうか、このバイオもでかすぎ。何バイオームっていうのかわかんないけど。王冠とかいいんかな。骨持ってるよ。あれ、砂漠じゃない？これは砂漠って言える？言えない？言えないか、ダメか。ダメだな。砂漠ではないな。あー、ないかな、近くに。くそ、今砂漠ちょっと、来たとか思っちゃったよ。こんな砂見つけたら。うわー、これなんか向こうが海っぽいなー。天使クリーパーだし。叩く意味もなし。ただひたすら全身あるのみぜよーっと。ほらー、もうそうだよね。ダメだ。ないですね。はい、じゃあ。戻りたいと思いまーす。こっち行ってみようか、じゃあ。迷子になるけど、絶対。これ。もう迷子コース確定だよ、こんなの。あれ、砂漠じゃねえんだよな。キノコってどうやって取るの？あれ？ちょっと。ちょっとなんか無駄にしてんじゃん、俺。え、キノコの取り方。斧？あ、違う。え、キノコってどうやって取るの？あ、わかんない。あ、キノコの取り方わかんない。困ったなぁ。無駄にしちゃった、キノコ。困ったなぁ。あ、キノコの取り方がすみません、わからないんで、キノコそのままにします。どうやって取るんだろう、キノコ。痛い。いい音鳴らすね、もうポッ。追いかけてますっていう音だよね。あー、なさそうだなやっぱり。なんかずーっとこのバイオームだね。ダークオークバイオーム。あ、あそこバイオーム変わったかな。トッケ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 。あ、草生えてるってことは、あ、バイオーム変わってる。でも草原っぽい。草原には用はないんだよ、今。草原ならあるんだよ、もう、我が家の方に。ああ、草原でしたね、ダメ。帰るか、やっぱり。
送電か。びっくりした。あ、ウサギか。こう見たら、なんかいいんじゃねえのとか思っちゃった今。そう、ウサギでしたか。ショックだな。結構歩いたのにな。この高いのは松でしょ？松バイオームってことは結構近いのかな、家が。名前がすみません。名前が、バイオームの名前がちょっと、あ、夜になっちゃうみたい。夜は危険ですので、止めまーす。砂漠なんてどこにもなかった。山か。あれ、どっちから来たんだっけ。日の入りに走っていったから、日の出に戻ればいいんだ。あっちだ。走る。いや、別に言ってもいいんだけど、そっから先の歌詞が分かんない。 から先の歌詞が分かりませんね。じゃあ戻って今度は反対側に走っていきたいと思います。戻ってっていうか、もうすぐ戻るんじゃね。ここそうでしょ、ほら。あれ、あ、そうだね、あ、そうだね、あ、そうだよ、びっくりした。木が邪魔なんだよ、木が。ダッシュ。馬とか乗ったら速く走れんのかな、もしかしたら。はい、帰ってきました。ダークホースだよね、確かね。あれ、原爆って初めて思ったよね、何で。はい、そしたらじゃあ逆の方向に 走っていきたいと思います。見つけるぞ、ジャングル。ジャングルが見たいんですよ、ジャングルが。まだ行ったことなくて、ジャングル。砂漠はまあ、何回もあるんで、慣れてるようなもんですけど、あんなとこね。あんなとこ。おお、変なとこにサトウキビ。ダーシュダーシュ。あ、卵盗んじゃった。見つかないねー。ダメだねー。あれ、何？え、砂漠じゃないけど、俺あんな形初めて見た。こいつ宙浮いてるしさ。え、あんな形見たことある？あの砂。何これ？なんかすごい。砂ってこんな形になるんだ。ねえ、不思議な形だよ、ほら。あ、狼ちゃん、待って、骨1個しか持ってない。でも1個もしか持ってないけど、これ狼って骨を与えると仲間になる。きたー、来たよ。やったー。やった、犬ゲットした。かわいいな。これ犬ついてくるんですよ、こうやってやると。あれ、ワンコどうした。ちょこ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 
ほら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 。あれ？おい。おい。お座り。あ、お座りできるってことはもうペットになってるはずだよね。ちょ。あれ？待って。話が違うじゃないか。あ、あれ？来てるのか？あ、来てる。あー、かわいい。やった、犬ゲットしました。ラッキー。じゃあワンちゃんと一緒にジャングル探そうか。いいね、見てるね。こっち見て、どこ行くの？ちょっと、あ、縄張り心強いの？ 追っ払ってんの？ 縄張り心強いの、犬だもん。はい、そしたら、はい、こっち来てください。もうちょっとこっち来て。あなた、ちょっとこっち向いて、ほら。そう。じゃあ、一緒に、ジャングル探すよ。ワンは、そこでワンでしょ。一緒に、ジャングル探すぞ。おー。 ダメだ。こいつタイミング悪い。タイミング悪いわ。あっちだよね。あっちに走ってみて。これクラブ。ああ、これ絶対黒いじゃん、この高さ。犬は全然ワープしてくるんで、遠くに行ったら。お構いなしに走っていきます。ワンワン。そう、今パタパタって聞こえたと思うんですけど、ワンちゃん実は水の中入った後は自分で何ていうんですか、水を飛ばすっていうか、体ブルブルってやって水をね、飛ばしちゃうんですよ。そういうのもありますと。いやー、ワンちゃん見つけられたのはラッキーだなー。しかも一発で仲間になった子ね。一発なのかな、もうから。わかんないけど。ラッキー。うわー、なんかこれは全然違うところに出てしまったような気がするような、気のせいだとか、気のせいかな。全然違うように出てきてしまったような気がするんだけど、気のせいかな。山だよ、もう。ん？何かあそこに燃えてる！ やばい、燃えてるよ。ちょちょちょ、火事火事、山火事、山火事だ、あそこ。え、なんで、なんでこの木だけ燃えてるの？あ、牛さんまで燃えてる。あ、ちょちょちょ、何が起きたの？何があったの？何があったの？あ、マグマがあった。あ、待って。危ない危ない。あ、これ開けれないの？開けれないんだ。大丈夫？ここ危険だわ。危ない危ない。せっかく仲間、お座りしたままだ。違う。ほら来て。来て。そっちじゃダメだよ。危ない。危険。消火しに行ったのに。大丈夫ね。あ、大丈夫？大丈夫だね。よし。あ、雪原。あ、ここでもいいんじゃないかな。雪原バイオームに来ました。まっすぐ東に歩いていったわ。ほら、氷だもん。シャーって、ほら。これ押してるんですけど、離した瞬間、シャーって。パタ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 。ほら、氷の上だよ。冷たいでしょ。キンキンだよ。パリンってなってね。雪原バイオームに出ました。雪原バイオームで名前は合ってるんでしょうか。
わかりません。何があるのかも知りません。何があるんだろう。ちょっと探索してみましょうか。まあ、洞窟はどこにでもあるから、こんな特異じゃないんだけど、これはだってただの雑草でしょ、多分。変わんないもん、多分だよ。なんかあるのかな。ちょっと気になるね。これだってただの洞窟。ああ、なんか雪の上歩いてる。音がいいね。スキー場行ったの思い出すね、こんな雪だったら。どこ？その下？あ、その下はいいや、ほっといて。なんかなんもない。ワンちゃん？ワンちゃん行くよ。雪山ってなんもないじゃん。ちょっと。せっかく走って、こんなとこ来たのに。あ、やばいやばい、夜になっちゃう。寝ましょう、寝ましょう。ちょっと待って、ちょっと待って、ワンちゃんは？ワンちゃんどういたの？あれ、お座りさせたっけ、さっき。ちょっと、ワンちゃん、あの辺にいる。あ、ワンって聞こえる、でも。あれ、いけ、どこ行ってたのよ、もう。焦った、周りにおらんから。たくー。ベッド寝てたらワンちゃんいなくなるのかと思っちゃった、今。焦ったよー。あいつの名前何にしようかな。名前決めなきゃねー。俺がテトだからな。まあ、男の子か女の子かわかんないのが辛いなー。ウェイ。とりあえずまっすぐ走りますけど、なんもないのかな。これなんもなかったら辛いな。落とし穴？ちょ、待って待って、深っ。あ、警告ありました。警告あったけど、警告はいかないよ。な、珍しいもんじゃないし。なんもないじゃん。何これ。せっかくこんな、なんか結構珍しいとこ来たのに。珍しいのかな。みんなはもしかしたら、こんなのよくあるとこだよっていう。ね。ほら、なんかあるんじゃねえかって探してるけど。なんもねえよ、アホとかね、思われてるかもしれませんが。いや、だって知らないですから、僕は。何もないです。捜査官、いかがいたしましょう。ワン、はい、行きます。じゃあ、もうちょっと行きます。はい。もうちょっと行けと。もうちょっと行けと捜査官が言いますので、室井さん捜査官だっけ、違うか。まあいいや。海出ちゃったよ。これだけなのかな。これでもガラスじゃないの、これって。ただの、違うのかな。氷か。どうした、ワンちゃん。ここ、これ、ワンワン？ここ？そうなの？ここ？なんかあんの？ 返事が遅いな
もうちょっと早く返事をしてほしいけど、あーダメだ、海に出ちゃうね。こっちもダメか。まあいいや、犬ゲットできたし、戻ろう。戻ろう戻ろう。ご視聴ありがとうございました。ぜひ評価、コメントよろしくお願いします。面白いと思った方は Twitter などで拡散していただけると嬉しいです。ではまたのご視聴お待ちしております。